準備期間を経てマッキンリーの麓に到着。標高2100メートルの場所に冒険の拠点となるベースキャンプを設置。ここを出発した後はキャンプを繰り返しながらおよそ2週間かけて山頂を目指す。そして登頂後は2日がかりでスキー滑降、ベースキャンプへと戻る計画だ。今回も一流の山岳ガイドや登山家がサポートチームに揃い、本格登山が始まった。登山4日目、標高3000メートルに第3キャンプを設置。すると